戦も人も私の思い通り。俺はなんて不幸者なんだ。総妃殿への禅譲に反対する今春夏一体何の用だ。趙春夏、芝居の妻であり良妻賢母として名高い女性である。時は曹操が亡くなり曹丕が後を継いだ時代。曹丕は禅譲を受け義弟になろうとしていた。この重大事に芝居のもとには相談客が次々とやってくる。そんな夫の様子を趙春夏は注意深く見守っていた。ご歓談中失礼いたしますわ。客人がお見えですがいかがなさいますか。わかった。かしこまりました。旦那様目が輝いていらっしゃいますわ。よほど楽しゅうございますのね。何か。 いえ、礼儀で沈着な芝居殿にもそのような一面があるのだなと思いまして、何やら安心しました。しかしさすがは芝居殿の奥方様、虚祖からも聡明さが伝わってきますね。今は葬儀の体制を盤石とするため信を置ける祭人が一人でも多く必要です。なんだと。いやしかしあれには多少やりすぎる嫌いがあってだ。だが真に足る駒が不足しているのは事実。仕方あるまいか。
ご入り用で。またお待ちしてます。葬儀殿、十定位につく妨げとなる者を排除する。どんなさ、諸君を完膚なきまでに叩く。二度とこの地を踏めぬようにするのだ。諸葛亮は天水にいるみたいだ。脅威だけじゃきついだろう。助けないと。消えればいいわ。この陣形はあなたの手に。さすがは命。命を諸君だと？私をバカにしているのか？先で惑わそうとしてもそうはいかぬ。芝居殿、職軍を追撃しなくてもよろしいのですか？芝居、父上、今神秘殿、この御所言で諸君を完膚なきまでに叩く。
諸葛亮、貴様の命脈もここまでよ。ではない。私が防御に当たるとしよう。さすがはギグ、ここまで攻め込んできましたか。ですがここで引くわけにはいきません。我らの死力を尽くし打ち果たしましょう。定まった。敵の足場を崩し戦意を損。地を制することが戦のコツよ。敵の手を攻め我らのものとするぞ。やって消えればいいわ。狙いは定まった。敵の足場を崩し戦意を損。一度引きましょう。いいえ、この一度は私にとって最後。やっ思い知ったか諸葛亮、この決戦我らの勝利だ。敵将討ち取ったわ。芝居殿、諸軍が一斉に退却。父上、母上、巷は高尊院が反乱を起こしたって大騒ぎ。そうだ、義弟宗英殿からご加盟を賜った。洛陽にいる父上に両党へ行けと。どうしてそんな面倒。ふん、すでに官給権が勅を受けて討伐に出た。だが高尊園は敵は城平城にあり、速やかに高尊園を撃ち乱を鎮めるのだ。敵の要所を叩く。者ども、城を出ずに戦え。持久戦に持ち込み、敵の疲弊を待つのだ。よし、ここで防御態勢を取るのだ。
行くぞ。敵の要所を叩く。おとなしくしてね。瞬間、そのもう少し手加減してやってはどうか。我が縁が、我が城が、芝一族め。おのれ！城兵は落ちた。我らの勝利よ。武者の相手はこれで最後にしたいものだ。降参。シバイ殿、高尊園の討伐。父上、本当に職に戦をし、義弟双方殿の貢献で。大将軍曹操殿か。私にかかれば諸君など敵ではない。手始めに漢中を落としてやろう。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。義軍がついにここまで。落ち着いて敵に当たれ。の援護に向かう。みな進め。義軍め、調子に乗るなよ。この漢中は絶対に渡さんぞ。俺がいながら敵に漢中を。かわいい。情けねえ。
緩急は取った。このまま進むぞ。兵どもに疲れが見えるが気にすまい。なんとか貫中。しばし殿らが兵を皆よく速やかに洛陽を制圧せよ。その後壁外の闘争を打つのだ。真意がまだわからぬか。ボング曹操、貴様を巨匠へ連行する。エグセーデル、趙俊華は芝居と共に国を乱した曹操を討った。以降芝居一族は大きな権力を持つことになる。その後芝居は息子たちに工事を託して引退。妻である趙俊華の動向も注目された。そんなある日、趙俊華は大元気を密かに呼び出す。彼女の顔には怪しい微笑みが浮かんでいた。こんなところに呼び出してごめんなさいね。どうしてもあなたに伝えたい秘密があるの。どうぞ中に入って。はい。さあ、召し上がれ。今教えた材料と作り方、忘れてはダメよ。よろしくて。これさえあれば、みんなあなたの思い通り。
息子たちをよろしく頼むわね。